妙佐湖は、ノルウェーで最も大きい湖である。ノルウェーの南部、オスロから 100km ほど北に位置している。ラーゲン川の支流が北側から流れ込み、ボーマ川の支流が南側より流れ出している。南は、アイツバルから、北はリレハンウェルまで 117km にわたっており、ハーマルの近くで、幅は最大 15km になる。 面積は362平方キロメートル、貯水量は56キロ立方メートルである。通常時の水面は海抜121メートルの高さにあり、深さは最も深いところで449メートルである。周長は273キロメートルあり、そのうちの約30%に堤防が築かれている。ゴーマ川の堤防は、 1858年、1911年、1947年、1965年に工事が行われ、合計で約3.6メートルの高さに達している。過去200年間に20回の洪水があり、水面は7メートル上昇している。これらの洪水は何度か、ハマルの町を浸水させた。湖岸には、ハーマルイオビクリレハンメルなどの町がある。 スキブレーナーと呼ばれる気船とレジャー用の小さいボートを除いて水上の交通手段は確立されていない。東岸にはオスロからトロンハイムへ向かう鉄道があり、ハーマルリレハンメルにも停車する。沿岸の大部分は農業地帯となっており、それらの一部はノルウェーでも有数の肥沃な地域として知られている。湖の中で最も大きい島はヘルゴヤ島である。 秒差ことリレハンメルハマル予備区の位置、ありがとうございます。